これ2000枚モードいるってことありますか？世界制覇の多分あれだと思うんですけど、まあしてないですね。もう多分行きますね。多分これおそらく強チェリーかな、弱チェリーも引いてはいたんですけど、まあ、ちょっと前兆と重なっちゃったんで分かんないですね。天国だったらここで当たってもおかしくない。20単コブなんで、300これ以下でこれ当たるか。あ、やっぱり天国でしたね。で弱気のセリフも絡んでたんで、でゲーム数が72ゲーム123、これ鬼ヶ島チャレンジからの AT 当選ですね。赤以外でちょっと 80% あんまり得意じゃないんで、緑とか敵の男なんで、これまたシナリオ2ですね。で 80%10% で一応解析が出てないんで不明確な部分、これもあくまでもう完全に僕の想像でしかないんですけど、まあ、戦国コレクションには2000枚モードっていうモードが存在するらしくて、世界制覇の約 50% で、2000枚出るまで、天国落ちない。で僕も実際世界制覇した後に2000枚モード、2000枚出るまで天国落ちないモードに滞在したことあるんですけど、今回は天国が4連目か5連目なんで、でシナリオもずっと2だと、ほぼほぼ2が選ばれてる。で僕が過去世界制覇した時シナリオ2が選ばれることがめちゃくちゃ多かったんですよ。なんで、まあ、2セットで大体250枚くらい取って2000枚まで届かす、まあ、これ本当にもう僕の想像でしかないんで、通常時から僕世界制覇してないんで、通常時からの2000枚モードがあるかどうかっていうのはちょっと分からないんですけども、ちょっとこの天国の連チャンの仕方と同一シナリオの出方、ちょっとまあ仮説ではあるんですけど、まあ、2000枚出るまで打ち切ってみれば、まあ、多分分かる。それでも確定とは言えないんですけど、解析が出てないんで分かると思うんで、その辺もね興味深く、すごい興味湧いてるんで見ていきたいかなと。もうここでの大好きジャックチェリー思考でチャンスアップなし、まあまあまあしょうがない。でキラキラで、シゼットからの当選だったんで、19ゲーム持ち越しで復活もなしと。で残り2ゲームさあ来た、うまい、面白い、特にセリフでの来たわな。で鬼ヶ島降格、いやーチャンスゾーンの引き戻しがほぼほぼない。でも僕個人的に戦国コレクション打っててここまで引き戻さないのは割と初めて、まあ、僕ので今ごめんなさい飛ばしちゃったんですけど黒背景で、これでまた64コレ以内の、解除期待度が 70% オーバーで復活で当たり、ゲーム数は85ゲーム124個で世界制覇ラッシュ、いやーどうなんでしょうね。
か石原。さあシナリオはまた2だったりで、また敵の男で、アメリカ80パー以上なんで、まあまあまあシナリオ2がずっと連続してると。でチャンスアップもなし、なんかさっきからちょっと作業感が強くなってきてメリハリがなくなってしまってると。まあもちろん出玉は増え続けてるんで嬉しいんですけど、負けるよね。おっとここで背景なし、まあ、手動いた。さあさっきまで連続してたキラキラがなかったん でクロバーでもないんで、まあ、ここが天国にいるかどうか、まあ、ちょっと一番深いゲーム数が選ばれたのが残念なところではあるんですけど、ドーンで、127ゲーム127、これ世界制覇ラッシュ、多分またシナリオ2だと思うんですよね僕的には。どうなんですかね。さあ駅回していきましょう。今度はまた敵なんで1か2で青なんで、まあ、ちょっとセリフとか見ながらどのシナリオにいるのか、まあ、まだ1と2どっちの可能性もあるんで。で復活もなし、で今回の AT が、2セット80ゲーム2026枚、おそらく復活はなし。でこれで通常画面、おそらくキラキラもクローバーも出てなかったんで128これは抜けるかなと。まあ、とりあえずそこまで回してから今後の立ち回り考えてみようと思います。で修羅モード行かない、あパターンの合戦、まあ多分チャンスゾーンの前兆挟んだからっていうのもあると思うんですけど、まあ、通常時の演出で、修羅モードを返さない発展は若干チャンスで、チャンスアップ、まあ、当たりますよね。61ゲーム61、これ世界制覇ラッシュ何連目かもうちょっと覚えてないっすわ。どうだシナリオは、うん、敵キャラ男、まあ、またシナリオ 1,2 が濃厚になるんで、まあバトル行ってみないと多分ちょっとわからない部分が。チェリーまた強制、まあ、これで上乗せは確定ですね。さああと無限切りだけ引きたい、まだ行くよ。あーちょっと弱い、あー行った、 OKOKOK 続いた、これ多分無限切りじゃないですかね、3桁もしくは無限切り、20ゲームからの無限切り、やっぱり。さあ行きましょう。無限切りが、まあ、上乗せ特化ゾーン、マックスベッドレバーオン第1第2第3停止で、各トリガーごとに上乗せ抽選で継続率が 80% もしくは 95% で、一応背景に虹色とか出てれば 95% が濃厚なんで、ただ僕これ110ゲーム以上行ったことないんですよね。どうなんだろう、まあちょっと行きましょう。で6、7、8、9、10でここのトリガー11、12、13、14、まだ続いてる、15、15、まあ、十分150枚で
自力で、5回継続したと。ありがとうございます。楽しい。今日もやりたいこと全部やれた。さあ実戦が終了しました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。終わりました。ということで陽君が、はい、戦国コレクションを戦国コレクション2ですね、打ちまして、はい、収支の方が、はい、投資の方が650枚、回収が2749枚、なので、2100なんちゃら枚、計算は苦手ですが頑張りました、はい、の勝利になりました。はい、ありがとうございます。いや頑張った。はい、すっごい展開も良くて、で、なんていうんですかね、自分が目標としてた、うん、戦国コレクション2の楽しさを伝えるってことが、うん、できたんではないかなと。なるほど、はい、じゃあちょっと自分的にはなかなかいい感じだったというところで、はい、でこのエンディングが流れているということは、はい、おめでとうございます。合格でございます。一次オーディションエンディング流れてったらね、あ、はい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 、流れてたら合格でございます、はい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 、そうですよね。これを見れるか見れないかはもう本当にもう視聴者の皆様次第と、うん、えらいで汗だくやね。またエンディングもそうなんです。やっぱ緊張しました。緊張めちゃくちゃしました。もう途中震えて、でも緊張してる人の格好じゃないのよ本当に。緊張してる人がこんな格好で来ないから。これなんかこれ何なのこれ。いやこれちょっとモザイク隠しといてください。自分の本名なんで。中学のジャージかなんかでしょ。高校のジャージです。高校どっちでもいいわ。で弟のジャージです。どっちでもいいわ。中学でも高校でも弟のジャージで、まあ、こんなふざけた格好のやつが、はい、なんと一発目の、はい、参加者というか挑戦者で見事合格ということで、これからじゃあ二次オーディション、はい、二次オーディションに、はい、二次オーディションも挑みたいと思いますので、はい、自信ある二次オーディション。そうですね、出玉取ることに関しての方が、うん、やっぱ個人的には自信があると。今日もプラスやもんね。今日もプラスなんで、はい、なるほど。じゃあね、二次オーディションの方も皆さん応援していただけたらと思います。はい、よろしくお願いします。ということで見事よく合格でございました。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様です。